そっちですか。音が出ないとムービーの時が寂しくなっちゃいます。OK です。まず一つ目がお気軽の静岡編。白糸の滝は、すぐ目の前なので、これはただ写真を載せたかっただけです。富士宮焼きそばのね。そうですね。ところですね。はい。で問題はこのお隣の音止めの滝で、ここはその上の展望台というか柵のところから見るだけで、基本的には滝壺には行けない滝になってます。はいはい。で、場所は、富士宮市がそこにあるとすると、これますね、ちょうどこの位置で東北自動車道から結構簡単に案内がありますので、非常に分かりやすくなってます。そこまでは簡単に行けると。でこれが地形図ですけれども、地形図で注目してもらいたいのが、この道ですね。そこは実はここに道がある、でそうすると川に降りられるということなんですけれども、で音止めの滝をちょっと柵から見てから、そのまま、北に行きまして、南に行きまして、であとは沢をそこで、これもこの靴があったからこそできるものですけれども、でこれが沢に降りたところで、そこからあとはその川沿いをジャバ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 と入っていってあっさり滝まで、で落差25メートルのこれが真正面。ちなみにちょっと上にあるのが、これがお土産屋さんですかね。普通そこから見るような感じ大体ここからですよね。ここから見るように。で、滝下になって初めて分かったのが、この左右岸のところには護岸工事の、コンクリが打たれているという、ちょっと反自然的になっちゃってる。こうしないと崩落しちゃうんでしょうがないのかなと思いましたけれども、ここは下に行かないと、下に行って初めて見れる景色ですね。じゃあそのゲートから柵からどれぐらいでたどり着けるのか、たった20分で着けます。どこでも行けそうですね。要は川に浸かる度胸があれば、膝上ぐらいまで行きましたので、多分森本さん、怖いですね、背の低い森本さんの多分首ぐらいまで、多分浸かるようになるんじゃないですね。なんじゃないかなと思いますけど、もう濡れてもいいという覚悟であれば、たったこれだけで、ほんのちょっと努力すれば滝下にも行けますよ、というお手軽な滝になってます。一応ムービーです。しぶきだらけですね。ブルー変わりますね。もうぐちゃぐちゃになりましたね。これは多分なかなかこのしぶきがいいんですね。もうたまらんですね、これは。しぶきもいいですね。このしぶきを浴びにここまで来てるようなものです。変人ですね。変ですね。おかしいです。変ですかね。賛同を得られると思ったんですけど。会場しらっとしてます。そうですか。じゃあ次、2滝目に行きます。飛んで大分編です。お気軽大分編。林さん、腕がちょっと。腕がちょっと。ごめんなさい。こうなるのね。こっちならいいかな。で、これも100線になりますけれども、西椎谷の滝。で、展望台が2つ、その右側の上展望台と下展望台。で、上展望台は車から降りて1、2分でもう簡単に見れる。で、下展望台に行くには200段以上の階段を降りて行けますけれども、下展望台もご覧の通りまだ滝下には来てないんですよね。でここから頑張れば行けるのかもしれないですけれども、もっと安全に行きたい。ちなみに場所は、別府から西へ、で楠インターから、国道387をそのまま進んでいくと、100線なのでちゃんと案内がありますから、案内に沿って
駐車場に止めればすぐ展望台に上がれます、地形図の、で通常の駐車場というのがこちらですね、でここから上展望台から見るんですけれども、ちょっと注目してもらいたいのがこちら、別に駐車場ってわけじゃないんですけど、駐車スペースなんですけれども、ちょうどここに取水艇というのがちゃんと水を溜めてるところがあって、そのための工事用の展開場所になってるんですよ。でじゃあここに車を止めて進めばいいんじゃないか、と考えてみました。じゃあここの駐車場に行くにはどうすればいいかなとちょっと、拡大して、これも全部車で行けるところですけど、ここまで車で行き、であとは先ほどの橋の手前から斜面にで左の写真の沢に行ったら、あとはそのまんま滝前、正直特に苦労もなく簡単に行ける感じでしたね。これ普通の人でも割と軽く行ける感じですか？ただまあ実際案内はないのでですよね、ちゃんと地図見ていかないといけないですこんな感じかなと思ったら行けちゃったってことですけれども、滝巡り流行らないかな普通こんな感じと思わないですね。でこれが滝下の写真、落差80メートル、非常に豪快です。九州らしく滝壺も非常に深いところです。86メートル。じゃあどれだけの大変さか。所要時間さてただ15分で行きます。先ほどの車の駐車スペースを降りてから、ただちょっと歩く15分で行けますんで、行った方いれば分かるかもしれないですけど、下展望台に行くよりもはるかに楽で安全に。これ足回りはこれですね。長靴があれば大丈夫です。一旦沢を渡らないといけないので、そこだけちょっとバチャバチャっとやりますけれども、特に本当に苦労もなくそれで15分、でちょっと注目してもらいたいのがですね、これちょっと人工的な切り口がありますけれども、これが実は13年前西椎谷の滝です。全然形が違う。で多分本来今のある滝はこの辺りに流れてますかね。こんな感じで、実は上流がダムになってまして、多分そこで水路を切り替えられるようになってると思うんです。その時点で滝じゃねえじゃねえかって思うんですけれども、ダムの子供みたいな、そんな感じ人工的に作られてるんじゃないかって思いますけれども、その後も13年前以降も5回以上は行ってますけれども、これの姿を見たのはこの時だけですね。ですね、多分もうおそらく水路は切り替わらないんじゃないかなと思いますけど、全く変わった西谷の写真をちょっと引っ張り出してみました。結構貴重かなと思いますけど、レアですね。レアです。では次、3滝目ですね。3つ目、これは雨男の爆発戦ですね。僕はよくブログでも雨男だと言いますけれども、山梨で、まず場所は甲府市の近く、国道から、中央道から行くとわりかし簡単に、で先ほどのテーマ的には道路から簡単に見れるというところで、道路からこんな感じ、ちなみにこれは写真提供さんだけさんがいたときに、滝ってどれか分かります？分かります？ちょっと濡れてるところですね。本当に気持ちてるな、本来の姿がこちら。で、私が行ったとき、爆発するとどうなるのか。ちゃんとした滝になってます。もうちょっと広がるかもしれないです。派手なんか地味なんかよく分からないじゃないですか。ちょっとドラムの話は迫力がありましたけど、で遠目に道路から見たところでもちゃんと肉眼で見えますね、確認できるものなので、でちょっと地形図を今回出しませんけれども、じゃあどうやって行ったか。対岸に道がありますので、そのままテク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 歩いて、あとは山を適当に。